はいどうも皆さんこんにちは、安永サイクルです。今日も元気にね、商品紹介していきたいと思います。はい、モトクロス用ヘルメットを購入したのですが、サイドマウントとデコチンマウントしかできないということで、あの顎につけたいなと思って、でこのヘルメットじゃ顎につけれないので新しいメットを購入しました。AGV のヘルメットです。オープン。おお。これもなんか入ってますね。ケースの中に、じゃあ袋の中に。と袋が入ってます。はい、オープン。見てこれ、やばくないですかこれ。 AGV これですね、あのジャックミラー、元 GP のジャックミラーさんのレプリカです。19年かなんかその時に、優勝じゃないかな、3位かなんかそんぐらいになって時のヘルメットです。これは昔ながらのね、結ぶやつです。開けた感じがこんな風ですね。これは一応ツーリング用として使います。入るかなこれ。入った。やばい。痛い。耳が痛い。もうちょっとなんかね、ここが狭い。ここが。でもね、頭のサイズはちょうどいい。やばい。太りすぎですね。これなんとね。こうあのバイクで走ってたらここから風がこう入ってくるんですよね。こうそれの風が入らないようにしてる。でね、このヘルメットに今回この GoPro をこういう風につけようかなと思ってるんですよね。なのでそれ用のマウントを購入しました。この湾曲になってるんですよね。なってるので、で湾曲に なりのここで90度になってるので、まあこっちがヘルメットだったらここにつけて、ここに GoPro がつくという感じですね。こういう風な感じですね。はい、なんだこれ。 AGV の、ジャックミラーさんの、ヘルメットです。はい、ということでこれは、これ用のミラーレンズも購入しました。ということで早速ちょっとつけていきましょう。このとんがってるからね、あれなんですよ、グラングランなんですよ。これ見て、ここ、とんがってるでしょ。ほら。で、不安定なんですよ。オーストラリア GP で3位入賞した時の、カラーらしいです。スペシャルカラーらしいです。外観チェックしてみましょう。かっこいいよね、本当に。でね、あの
ヘルメットの中も熱がこもりやすいのでエアが入ってくるように、この3つですね。なんかここにもあるんですけどね、どこにあるかわかんないです。でね、このシールド交換、シールド交換なんですけど、ここを引っ張ったらパカって取れるんですよ。でこっち側もパカって取れるんですよ。引っこ抜くだけですね。はい、クリアシールドからのミラーシールド、こんな感じですね。引っ掛ける感じなんですね、この爪。に爪にここの溝をカパって入れて、ここを引っ張って入れるっていう感じですね。入った。こんな感じですね。かっこいい。ウェイヤー。これはかぶるときに取りましょう。ですが、大問題です。この、やっぱり、この目とここが、角がとんがってるので微妙にここに隙間が空いちゃうんですよ。手前を押すと後ろ側が浮いて、後ろ側を押すと手前側が浮く、隙間が空いたのでですね、これ二重にして、わかりますかね、隙間をなくすために二重にしました。でこれが強度がそのまま持てばいいのですが、うんっていうやつですね。一応 GoPro が落ちてもいいようにこれで支えていこうと思います。これは、はい、ということでですね、二重にしてとりあえずひっつきました。でね、次は、これをつけてみて、 GoPro をつけてみて、でこれが落ちないように落下しないように保護のやつをここら辺にこう、うん、反対側にねつけていこうかなと思っております。はい、こんな感じですね。あとはね、この角度なんですけどね、もうちょっと起こしたいなとね思ってるんですけど、はい、
まあ後落ちないようにこうやってここら辺につけて、この紐で引っ張れるようにしたいと思います。はい、ジャックミラーメット、めちゃくちゃかっこいいでしょ。今回僕が購入したのはジャックミラーメットでしたね。はい、 AGV ということで、ご視聴ありがとうございました。バイバイ。